皆さんこんにちは。今回はイニシャル D らしき似た峠があるゲームがあるので紹介したいと思います。おお、なんかいつもとは違う始まり方だね。そうです、今日はいつもとは違った動画です。今回はこのチャンネルで初めて、イニシャル D 以外のゲームを実況します。ついにネタ切れか。そういうわけじゃないから。今回紹介するゲームはこの、3D 運転教室というもの。このゲームは楽しく運転の仕方などを学べるゲームです。なるほど、車の運転を一から学べるのね。だけど、どこにもイニシャル D 要素がないな。まだこれはチュートリアルみたいなものだからね。では路上を走らせていこう。ちゃんとチュートリアルやったのか？あとその2回目 BGM やめなさい。いやーやっぱりこのゲームはこうやって突っ込むのが結構楽しいんだよな。正直信号に憧れたやつの末路。でっかい車を吹っ飛ばすのが快感。お前一回刑務所行ってこい。やっと停止。そしてなんと、このゲームは高速道路もあります。見てて思ったけど結構マップが広くて楽しそうだな。そして見てください。この加速。こういうバカにはこういう車を持たせてはいけない。マジで速くて気持ちいいな。というか今思ったけど、イニシャル D の企画はどこに行った？240キロでも反応する優秀な ETC。 やばい、この先のマップは知らない。完全に追って破りの地元走り。やっと止まった。前置きが長くなって申し訳ないです。この広いマップのどこかにイニシャル D らしいコースがあります。あれ、なんか峠らしいところがある？そうです。反転するとわかりやすいのですが、完全に赤城さんのコースがなぜかあります。本当だ、間違いなくこれは赤城さんだな。今回はここが本当に赤城さんなのか見に行ってみよう。現在赤城さんに向かっています。なんか高速で向かうのはリアリティがあっていいな。あやべ、ここ左折だ。お前今日何回事故るんだよ。いい加減早く本題に行ってくれ。なぜか急な坂がずっと続きます。高速から直で峠は草。それにしてもこの視点で見るのかっこいいな。あれ、なんか嫌な音が。待って、これはまずいのでは。おいおい、尺稼ぎなんてしなくていいから。普通に直線続いたら飛ばしたくなるでしょう。この後ゲームを再起動しました。ということで、なんとか赤城さんに到着。編集の力でな。というかここは本当に赤城さんなのか。本来の赤城はトンネルなんてなかったよ。でもちょっと赤城さんに見えるのは私だけ。実際にイニシャル D の画面と比較したいと思います。本当だ、トンネル以外はかなり共通点があるな。それでなぜか右画面の向こう側は高速道路になっています。さっき事故ったところか。確かに霊夢の言ってた通り、赤城さんにも見えなくはない。スタート地点を比較したらこんな感じ。横断歩道は両方ともあるな。ということでお待たせしました。いよいよ走らせて比較したいと思います。果たして本当に赤城峠か見ものだぜ。スタート。トンネルを抜けた。お、左側の広いところは赤城さんそっくりだな。これはもう完全に赤城さんなのでは。でもこれ韓国のゲームだよね。さすがにまだ赤城と決めつけるのは早い。そうだね、ちゃんと最後まで一致しているのか見てみよう。ここも右側の広い部分が一致している。こういう広い場所はそう滅多にいないよな。おっと、壁の模様が完全に一致している。もうこれは赤城さん確定なのでは。おい、人が話している時に事故るなよ。いやー、これ操作まだ慣れないんだよ。話は戻るけど、どうしてこのゲームに赤城峠があるんだろう。もうこれは赤城さんで確定だよね。秋名だと、某アニメで有名だから少し外れて赤城にしたのかな。というかこのゲーム、私2年前からやってたけど、この峠は昔なかったな。そうなのか。じゃあ最近できたってことか。おそらく最近かもしれない。それにしてもよく作られてるわ。おい、なんだよ、落石もあるのか。このゲームはとことんリアルだな。というか昔のこのゲームにも、山はあったよね。あったけど、そういうような峠じゃなかったよ。簡単に言えばイニシャル D の周回コースみたいな感じ。そうだったんだ。そう、私はどっちかっていうと今の方が面白いと思うけどね。今みたいな段差は、実際の赤城にはないよな。よくよくオリジナル要素が含まれているよね。最初のトンネルもそうだけど。編集でここら辺は、同じ倍速で再生しています。そうなのか、右側の方が速度は遅いのに、左側よりも速く見える。おそらくこの、3D 運転教室の方が次のコーナーとの距離が近くなっているんだよ。なるほど、右の方が道路の距離が近いんだね。というところで今過ぎたところが、匠がエンジンブローしたところ。
ちゃんと再現されていたな。こんなに細かく再現されているとは。日本の通りをこのゲームに選ぶのはセンスの塊だぜ。というか、教習のゲームでそんなコースあったら飛ばしたくなっちゃう。まあ、普段からイニシャル B のゲームやってる人からしたらそうなっちゃうよな。というかまたこのゲームのオリジナル要素がある。全然守る気はないけどな。おい、お前、一体どこを走ってんだ。このゲームマジで操作難しいんだよな。随分ひどい走りをしてたぞ。もうこの一時停止の編集がめんどくさいんだよな。急なネタ発言やめなさい。うわ、なんかいるんですけど。普通に衝突してるのくさ。あとクラクションのタイミング遅すぎない？まあ鳴らさないよりはいいだろう。鳴らしても意味がないんだよ。ついにゴールに近づいてきたな。赤身の特徴といえば最後の S 字コーナー。おいお前いい加減にしろよ。ほんと、視聴者には申し訳ないよ。スマホゲーはあまりやらないので、言い訳はいいんだよ。今日何回も見たな、その光景を。でもこうやって走るのも楽しいね。まあ、イニシャル D ではできない動きだからね。ということでそろそろゴール。なぜかガソリンスタンドがあるという。右側もゴール。まず比較した感想として、こっちのゲームの方が実際の赤城には似ているなと思いました。道路の広さとか、路面の状況とかは確かにこっちの方が似ているな。で、誰かいるんですけど。急に突っ込むのやめなさい。というか、これ人動くんだ。よしこうなったら。死ぬ気で。お前さっきから何やってんだ？せっかくなので、ゴールの先も見せたいと思います。ここら辺は全然赤城とは違うな。このトンネルを抜けるとどうなってんだろう？なんと、このトンネルを抜けると普通の街が広がっています。せっかくなので飛ばしていきましょう。ちょっとさっきから意味のわからないことしないで。というかせっかくこのゲームを実況したので、最後に面白いものを見せたいと思います。このゲームは本当に自由自在で面白いです。そういえば、電車も走ってるんだな。電車だけじゃなくて飛行機もいるよ。本当にいろんなのがあるんだな。この衝撃でも車は無傷。ではさっき言ってた面白いことやってみよう。お前、まさか。そのまさかです。とりあえず車をここに放置します。お前今日めっちゃ犯罪行為するな。とりあえず電車が車で待機。あとなんでさっきからそんな愉快な音楽なんだ。お、ついに来ました。かなり恐怖映像だな。ゾクゾクするぜ。なぜか電車とぶつかると急上昇します。一体どうなってんだ？なお人は無傷です。強すぎる。ということで今回はここまでにしたいと思います。このゲームのダウンロードは概要欄に載せておきます。だいぶ背景が騒がしいな。ということで、本日もご視聴ありがとうございました。